こんにちは。日本学術書道会の田村貴壇です。今日も担当者の茶掛けの前後辞典から前後を選び、その解説文を読んでから、後でその前後を半紙に筆で書いています。今日の言葉は、縁学です。円満な仏の悟り、完全無欠な仏の知恵、満ち足りていて欠けるところがないことから、縁と言われ、しばしば月をその例えに用います。仏教で広く使われますが、特に禅宗において好まれており、正道家には諸行無常一切空、すなわちこれ如来の大縁学、すべての現象が常なるものではなく、すべてのものに実体がないこと、これこそが仏の完全な知恵であるという一節があります。では、縁学を書いてみます。最後までご覧いただきありがとうございました。